ストームチーム隊長ストーム1こと同人生活だ。うん、今回もね、今回もっていうかもう俺激おこエディションになっちゃったからね、もうこのまま進撃の同人ですよっていう感じで、もうやつらを駆逐していくしかない。よし、異邦人の機関、市街地に侵入した巨大生物を殲滅します。フォーリナーのマザーシップが作戦エリアに近づいており、空軍がこれを迎撃します。地上部隊は巨大生物との戦闘に専念してくださいって言ってるから、きっと遠距離攻撃のやつはいらないんだろうね。ま、俺遠距離攻撃のやつも激おこエディション揃えちゃったけど、ププということでね、行ってみようか。ストームチーム率いる、違うわ、逆だな。ストーム1率いるストームチーム緊急出撃する。これはもうね、大勝利の予感だよ、本当にな残念、俺を怒らせたフォーリナーが悪いぞ。現地の映像です。ご覧ください。ついに彼らが帰ってきたのです。地球に降りたマザーシップ船団は一隻ずつに分かれ、世界の主要都市へと進行を開始しました。地球が人類のものではなくなろうとしています。いやいや、そんなことはさせない。この俺がいるからな。俺の目が白くても黒くても貴様らにこの地球は渡さんぞ。ビッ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 、よし、出撃しよう。あ、案外ロードが長いね。おっと、いきなり敵が目の前にいっぱいいるな。ストームチーム作戦区域に侵入、これより戦闘行動を開始する。消えそうなゴミが、よしよし、いいねいいね、素晴らしい素晴らしい力だ、うひー。俺今ならムスカのね気持ちがわかるわな、これ。ほんと、おいおい触るなよ、この俺のアーマー新調したばっかりなんだからな。あとどこだ、そこか、残念。残念した。よーし、ナイスだぜ。ファイター、攻撃を開始。ダメ、防御スクリーンに阻まれて。防御スクリーンか、厄介だな。とりあえずね、武器を集めていこう。おっとっとっと。よし、移動移動。あとはどこだ、あとはどこだ、こっちか、いた。攻撃は失敗です。マザーシップは無傷。クソ、これほど大規模な防御スクリーンを張れるとは。人類はフォーリナーの最終来に備えて準備を続けてきた、だが奴らはそれ以上の準備をして戻ってきたんだ。まあでもな7年も経ったらそれは変わりますよ。7年も経ったらね、人も変わるし、きっとフォーリナーも変わるよ。だって7年で俺たちだってこんないろいろねやったんだから、フォーリナーだってちょっと変わんなきゃ。
まあ変わったところだけど、変わってもこのね結果は変わんないけどな。俺たちに蹂躙されてフォーリナかわいそう。ヘヘペロ。でもねもう許さないから。すごいなこれ、トリガー引いたらすぐ出る。うん素晴らしい、うん素晴らしい。ははは、どうしたどうした、もっと元気にアグレッシブにかかってきてもいいんだぞ。お父さんは怒らないからな。おっとっとっと、よくわからない感じになってしまった。とりあえずこの建物を迂回しつつ進みつつ、アイテムを集めつつ迎撃だな。おお、倒してしまったな。よしお前だ。おい待てよこの野郎。本当に本当にな、全然当てられなくなっちゃった。パイルバンカー、よっしゃあそこだな。おっとジェノサイドキャノンか。長距離武器がないからな。あのマザーシップに対する攻撃はでき、なんか飛んできてない？おっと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 、見ろマザーシップだ。よし一旦離脱しよう。おっとっとっと、その可能性は否定できないな。これもねすぐにぴょっぴょぴょっぴょ出てくれてすごいありがたいわ。あとは待っているだけで地球の汚染は進む。フォーリナーは急ぐ必要がなかったのかもしれない。十分に休息を取り準備を整えてから舞い戻ってくればいい。その頃には地球は巨大生物に覆われている。ふむふむ、なるほど、そういう下水作戦だったか。フォーリナーの輸送船から。あ、俺がそんな下水とか言っちゃダメだって。まあ確かにそうかもしらんな。でもしょうがないじゃん、やっぱ地球守りたいからさ俺だって。ここはねちょっと正当化させてくださいな。これって落とさないとダメなんだっけ。当たる？当たってないよな。まずは巨大生物を全滅させるんだ。空からの客をもてなすのはその次だ。まあ多分今はキャリアは倒さなくていいんじゃないのかな、あのミッションのあれ的には。おっと待てよ、待て待て待て、すぐに相手してやるからな。よいしょ。というか仲間はどこ行った、みんな死んじまったか。鬼神のごとき強さを持ってるのはこの俺だけだったか。なんて言ってるとあっという間にやられちゃうんだけど、テーペロッと。よし。よし。ナイス。ブツブツと穴を開けていきますよ。よいしょ。よいしょ。あと一匹はどこだ？さあ、かくれんぼはおしまいだ。出てこい。5分だ、5分待ってやる。これさっさと出てこいよ。どこ行ったんだ君は。あ、出てきた、いい子だね
いい子だね。ご褒美に穴開けてやろう。よっちょっちょっちょっと、あそこにいっぱいアリがいるね。仲間本当に嘘だろ。一人も助かんなかったなんて。おっとっとっと、近いよ。そんなに近づかなくても握手してあげるからさ。鉛玉の握手ってよく意味がわかんないけど。もう地上部隊俺しかいないんだけど。飛行ドローンが来る。撤退しろ。急げ。撤退すんの？あ、本当に。ストームチーム撤退しますわ。こちらレンジャーエイト。飛行ドローンに追いつかれた。現在交戦中。このままでは全滅します。応援を。ストームチーム、レンジャーエイトが敵と交戦中だ。救助に向かえ。ストームチーム了解した。撤退は取り消しだな。ストームチームが救助に向かっている。持ちこたえろ。レンジャーエイト了解。こっちに来る。撤退は取り消しで、今からどうやらレンジャーエイトを救出に行くぞ。よし、レンジャーエイトはどこだ。おい助けに向かってるその目の前でわーとかやめてくれ。間に合ってないみたいじゃないか。本当に よしどうだレンジャーエイト、少しは状況は楽になってるか。エンジャーエイト、応答せよ。エンジャーエイト、応答せよ。ん？よし、こんなもんか。こんなもんだな。ん？そこか？どこにいる？お、武器だ。ゲットっと。アーマーがないかな？ボコン。よし、当たった。すごいな。こんな。当たるパイルバンカー怖すぎでしょ。よし、ブラストツインスピア。ふむ、アーマーもたくさん手に入れたね。よし、じゃあ今日も戦闘が終わったし、いや、今日は家でゆっくり一人で夕飯でも食べようか。ん？前回のおにぎりの話？気になるあの子を連れて行ったけど、どうなったかって？聞きたい？その話はまた今度にしよう。この戦いが終わったら嫌というほど聞かせてやるよ。ということでだ。地球の平和は俺に任せて、みんなゆっくり休んでくれたまえ。それじゃあな。